また潮に打たれたんだね、すごいね。はい、で行ってみましょう。全長が130メーターかな。全長130メーター、高さが11メーター。もっとあるそんな感じ。11メーターこれ。はい、ちょっといろんな歩いてみましょう。号が残ってるんですね、号が。黒塚古墳の前景。あ、前景でしたか。ああ、南側と東側。北側もあるのかね、号。ああ、なるほど。132メーターなんだろ、こっちは。投影してくれたようにね、どこの古墳もね、なんか、見るやつ見るやつ違うときがあるね。もっとなんか高さありそうやけどね、11メーター言うけど、これね。ほんなら先、ここから上がってみるか。今日は1台、2段になってるのかね。3段地かとかね、1、2、3段かね。前方後円墳の後円部でございます。これ先ほどのね、レプリカで見たやつがここにあったんでございますか、これ。こんなんかね。平べったい石を使ってるから、珍しいね。これは、この下のまま眠ってんのかね。石とか全部あんままなってないのね。ここにね。ほら、こっちが見た感じや感じで、こっちにこんなんです、ほら、こんな。すごいですね。ここ2階から見るとすごいんやけどね。この高さが、石を積んでる高さがね。2メーター以上積んでますから、すごいですよね。下からやったら3メーターぐらいなんでしょうかね。これはね、英文の墳丘の一番上からね、こう出てきましたんですわ。こういうふうにしてね、レプリカでございますけど、これ、新住居。33枚、日本で最大から出てきたんだな。すごいですね。今度反対から見るとこんなんですよ。ね。はい、こんな感じです。で、これはね、上から見た感じやけど。反対から。な、雰囲気を、豊富の方に歩いてみようか。おお、やっぱ高いね。ふーっとね、豊墳の方が低すぎないけどね。早い時は低かったんかね。ちょうど下がね、もう、朽ち果てとるけど。おお、なるほど。城郭に利用されたんかいね、これ。まあな、戦国時代ね、ほとんどの、町の古墳は城に使われた形跡が多いね。その頃そんな状況なかったからな。そうでもないな、結構高いな。あら、下もだいぶあるね、思ったよりも。後ろから見るけど前見えんか。墳丘は見えないね。前方後円墳の墳丘は。碑文の要領。文政6年、1823年。失意の程度の母に、嘘をずしげと黒塚を政治し、症状に。読まれんね。1823年やから、1800やで、ね。200年ちょうど前かね。こうなんか立ってますけど、これなんだろう、わからんか。
ちょっと降りてみるか。はい、ここでございます。ここ非常から行けるのかね。ちょっと上がってみましょう。そう、山はね、あれ小学校かね、あれ小学校そうかね。あれこれ5、2段5になってるよ。あら、びっくりしたね。ほんで行けませんの、こっちね。行けなかったですね。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。黒塚古墳でございました。はい、4時半。はい、帰りましょう。はい、今日は展示はこれで終わりました。帰るの間に合うんで、はい、帰りましょう。ありがとうございました。子供いっぱいおります。子供は。展示館か。この横にね、天理市立黒塚古墳展示館ってありましたね。ここで、この石碑図が見れますわ。もうまだ来てる人もね。